はい、どうもみなさん、こんにちは、ゆずひっこです。それでは今回なんですけども、D 払いのデザインがアップデート、D ポイントスーパーチャンス、ありがとう祭で、必ず500ポイントがもらえる&最大5万ポイントやポインコグッズの特典もということで、今回は D 払い、そして D ポイントに関する情報ですね、連日動画にさせていただいてるんですけども、今月もそうなんですが、来月もですね、D 関連はかなり面白そうなキャンペーンがありますので、ぜひ最後まで楽しんでいただければと思います。それでは、行ってみましょう。ということで、まずは D 払いの情報からですね。この D 払いなんですけども、2020年の11月の26日よりアップデートがかかります。まあ、従来の D 払いの画面と見比べていただければと思うんですけども、こちら今右に出てるものが、まあ、ニューって出てるものですね。こちらが新しく D 払いのデザインとなります。ちょっと青い線が入ってるんで申し訳ないんですけども、それぞれですね、どういったところが変わるのか見ていこうと思うんですが、まずここの緑の枠ですね、見せる、読み取るという、まあ、ちょっと切り替わるボタンが若干変わると。で、次にバーコードを提示するとこなんですけども、今までであればここに QR コードが出てたんですが、まあそのままもうバーコードが大きく出てるという感じですね。まあ QR コード少し小さくだけ載ってますね。で、他にもちょっとした便利機能が今までの D 払いだとちょっと隠れてたんですけども、今度からもうすぐに開いた瞬間から出てくるということになりますね。例えば吉野家のテイクアウトとかチャージスポットとかそういったところが出てくると。で、右下に D ポイントカードを提示するボタンがあると。まあこれは今まで通りと変わらないですね。で、次にですね、先ほどのバーコードのところですね、ここをタップしたら右の画面に切り替わるということなんですけども、まあその場合、お支払い方法を選択する画面が出てくるみたいで、今だとまあ電話料金合算払いで出てるので、まあ多分おそらくここをタップしたらクレジットカード払いとかに切り替われるのかなというふうにも思います。でですね、ちょっとこれ過去の動画の時にもコメントをいただいてたんですが、これ多分やったことある方ならわかると思うんですけども、D 払いの残高払いからクレジットカード払いに切り替えるたびに、3D セキュアの入力が必須っていうふうになってるんですよ。まあ僕自身も普段は、特にキャンペーンがない時は D 払いにビザラインペイクレジットカードを紐付けてるので、それで決済をしてるんですが、やっぱりこうキャンペーンとかある時に大体残高払いに切り替えて使うことが多いんですよね。ですけども、またクレジットカード払いに戻したいと思った時に毎回こう 3D セキュアを入力するのがあるので、まあ、ちょっと手間なのかなっていうふうにも思いますね。まあけどまあおそらくセキュリティの観点からすると毎回入力するのが大事になるのかどうかちょっとわかんないんですけども、この部分がどうなるかっていうのがちょっと気になるところでもありますね。そして D ポイントを利用するのオンオフのスイッチがあるという感じとなっております。で、あと他に関しても、クーポン機能であったりとか、予約注文画面であったりとか、そしてメッセージ機能ですね。これらに関しては、こちらの動画で以前解説をしてますので、まあどういった D 払いの機能が追加されるのかとか、先ほどのクーポン機能がどうなるのかっていうふうにもお伝えしてますので、ぜひこちらを見てください。ということで、お待たせしました。ここからは D ポイント、そして D 払いのキャンペーンについてですね、D ポイントスーパーチャンスありがとう祭ということですね。まあ D ポイントが5周年ということで、こちらのキャンペーンが開催されるということになっております。で、今回のキャンペーンですね、こちら12月からそれぞれ始まるんですけども、2つあります。ということで、まず青枠の中からですね、まず特典1の方からお伝えしようと思うんですけども、このキャンペーン自体はまず必ずもらえるキャンペーンとなってまして、対象の期間が12月の1日、来月からですね、1日から1月の11日まで。で、このキャンペーンに参加するためにはエントリーが必須となってますんで、必ずエントリーを行ってください。で、必ずもらえる条件なんですけども、期間中に D ポイントカードの提示と D 払いでの支払いで、それぞれ税抜き600円以上のお買い物をすることによって、500ポイントがゲットできるというキャンペーンとなっております。で、もらえるポイントは下にも書いている通り、D ポイントの期間用途限定がもらえるということですね。ちなみに対象のお店は基本的には街のお店が対象となります。なので D 払いが使えるとこ、D ポイントが使える街のお店が対象となります。そして次、2つ目のキャンペーンなんですけども、特典2の方ですね。こちらのキャンペーンなんですけども、抽選のキャンペーンとなっております。まあそのまま読むと、抽選でもらえる第1弾と第2弾が開催されるんですが、まず第1弾に関しては12月の1日から12月の21日まで、そして第2弾に関しては12月の22日から1月の11日までのキャンペーンとなっております。で、この抽選のキャンペーンに参加するためにはエントリーを行って、そして、ポイントコースかグッズコースという風にコースを選択することができるので、これを行ってやっと参加が可能ということになります。まあ僕も実際にもうエントリーはしてきたんですけども、ただエントリーするだけでは終わらないので、必ずここは先に行ってください。で、次にここですね。まあ今回ポイントとなるのはこの5つ以上のお店で D ポイントカードの提示、または D 払いのお支払いで税抜き600円以上のお買い物が必須ということになります。で、対象のお店なんですけども、街のお店であったりとか、
ネットのお店が対象となります。まあ、これは D 払いとか D ポイントが使えるところが対象ということですね。結構幅広いです。で、気をつけてほしいのはここですね。第1弾と第2弾で、それぞれの期間でエントリーとお買い物が必須なので、とりあえず第1弾はここまで。そして第2弾以降に関してはまた新たにこの条件をクリアしないといけませんので、ここも気をつけないといけないとこですね。でですね、まあ5つ以上のお店で D ポイントもしくは D 払いを行うっていうことなんですけども、結構わかりやすい例がキャンペーンページに載ってたんで、それも見ながら解説をします。まず大前提として、税抜き600円以上のお買い物っていうのが大前提で、その中で D ポイントカードを提示するか D 払いで決済を行うか、これがどちらかということになります。そこからは5つ以上のお店ということで、ここを踏まえた上で見ていこうと思うんですが、まず1店舗目として、街のスーパーでいつものお買い物を D 払いで1000円支払いということですので、まあこれで先ほどのね D 払いで税抜き600円以上クリアしているので、これは OK ということになります。まあなので、まあ例えばで言うと D 払いが使えるお店であれば、まあ松本清とか、まあそういったところで D 払いで1000円以上支払ったらそれでも大丈夫ですよということになります。で、次にですね、こちら2店舗目、3店舗目ということで、コンビニエンスストアで20ドリという風に出てますね。D ポイントカードを提示した後に D 払いで800円支払った場合、これでなんと2店舗としてカウントがされるということになるんですよ。同じ店舗でも D ポイントカードを提示した時に税抜き600円以上をクリアしてる。そして D 払いでお買い物した場合も税抜き600円以上をクリアしてるということになるので、これで2店舗としてカウントがされるということになります。これ結構いいですよね。でですね、こちらのパターンもちゃんとありまして、同じ加盟店であっても別店舗であれば別カウントということですね。なので、例えばですね、ローソンの〇〇店、そしてローソンのバツバツ店ということであっても、下にも出てる通り、それぞれ D ポイントカードを提示した場合、2店舗としてカウントされるということになるので、もし先ほどみたいに20ドリを行っているのであれば、4店舗としてカウントされるので、結構条件としたら緩いのかなというふうにも思いますね。で、次4店舗目なんですけども、ファーストフード店で、お昼にランチを D ポイントカードを提示で800円支払いということですね。まあ、このファーストフード店ってなると、D ポイントカードを出せるファーストフード店っていうと、もう某 M ドナルドかなと思いますんで、まあ、そこでね、なんちゃらセットを頼んだ後に、それがこの税抜き600円以上であれば、条件はクリアということになります。そして5店舗目。ネットのお支払いで休日に読みたかった本を D 払いで600円支払いということですので、まあこれもね、税抜き600円以上クリアしてるということになるんで、対象ということになります。で、一応ですね、今出てるのは、ほんと一通りの例ということになりますんで、全然違う方法で条件クリアすることもできるので、なのでまあご自身でどんなお店でどんな風に使おうかなって感じで、まあこの600円以上って、最低でも3000円以上は使うので、普段日常でね、使うお店をリサーチしておいて、サクッとクリアすれば、まあ、抽選に参加できるということになります。で、その抽選で結局何が当たるのかっていうところなんですけども、これが下の青枠で囲ってる通り、最大で5万ポイント、または5周年ポインコグッズが当たるということになっております。まあ、実際にちょっと細かいところなんですけども、特典内容として、D ポイントコースを選んだ方の場合は、3等であれば500ポイント、これが5万人に当たると。2等であれば5000ポイントがあってって、これが5000人に当たると。そしてなんと1等であれば2万5000ポイントが1000人に当たるということですね。まあ、ここ最近本当 D払いとか D ポイントのキャンペーンバンバン打ち出してるんで、ユーザーも増えてきてるとこではあると思うんですけども、結構この1等が当たったらめちゃくちゃテンション上がりますね。ちなみに僕は D ポイントコースを選んでおります。そして第1弾の5周年ポインコグッズコースを選んだ場合なんですけども、一応ですね、例がこんな風に出ております。結構このぬいぐるみ結構可愛いですよね。個人的にもしポインコグッズであれば、この A が当たったら結構テンションが上がるかなという感じですね。そして第2弾なんですけども、当たるポイント数に関しては同じで、当選人数に関しては2020年の12月15日に発表されるということになっております。そして最後になんですけども、ちゃんとですね、対象外のものもあったので、ちょっと一部押さえておきたいとこだけピックアップをしております。まず D ポイントカードの提示での調剤及び保険適用となる医療品のお買い物、これは対象外となります。そしてここも重要ですね。D 払いのお支払い方法を D カード以外のクレジットカード、これも対象外となります。なのでまあ僕であれば、まあビザ、ラインペ、クレジットカードであったりとか、まあここ最近ね、キャッシュが 3D 赤外に対応したので、キャッシュを紐付けたまんま決済してもこれも対象外になると。次に D カードプリペイドを D 払いにセットされた方、それで支払った場合でもこれでも対象外となります。あとは D 払いの ID 払いでの支払い、これも対象外となります。
あとここも気をつけないといけないですね。自動販売機についてはキャンペーン対象外ということですね。まあ税抜き600円以上が対象なので、まあここは大丈夫だと思うんですけども、一応ですね、こちらの冬の航空音程祭りが12月の1日から開催予定なんですけども、その中に一応 D 払いが入ってるんですよね。ですけども、それはキャンペーンの対象外ということになりますので気をつけてください。あとここも大事ですね。タバコ、切手、金券、商品券、ポサカードなど、対象加盟店ごとに一部対象外となる商品がありますということですね。ちゃんとこれキャンペーンページにも書いてたんですけども、各加盟店にて、まあ、確認をしてくださいということで出ておりました。で、まあ、この部分に関してはね、ちょっと何とも言えないとこではあるので、まあ、基本的にはもうこれ以外の商品を買ったら、ま、対象ということで思ってもいいのかなと思います。ですけども結構キャンペーンページに対象外の項目書いてますんで、ぜひそこはチェックしておいてください。で、一応ですね、メルカリの方も対象外項目しっかりと出ておりました。まあ、これジャンル分けされてたんですけども、完成はがきだったりとか、記念硬貨であったりとか、あと優待券割引券とかそういったチケット関連も対象外となりますので気をつけてください。まあ、そんなこんなで今回は D 払いのデザインが新しくなりますよということと、ありごとう祭のキャンペーンについてお伝えをさせていただきました。まあ、このありごとう祭に関しては、これまでまあ D 払いのお買い物ラリーが開催されてたんですけども、今回の11月のお買い物ラリーの予告とか特になかったので、おそらくこのありごとう祭が、まあ、D 払いのお買い物ラリーに近いキャンペーンなのかなというふうにも思っております。まあ、先ほどの特典2のね、5つ以上のお店で抽選っていうのは結構お買い物ラリーにちょっと似てるのかなと思うので、まあ、結構ね、お買い物ラリー参加された方はね、意外とサクサクっと条件クリアして抽選に参加できるのかなというふうにも思っております。で、今回お伝えしたね、D 払いのデザインが新しくなりますよっていう公式ページと、そして、このキャンペーンの公式ページも下の概要欄にリンク貼ってますんで、詳細気になる方はぜひチェックしてみてください。一応 D 払いのインストールまだの方いらっしゃいましたら、こちらも概要欄にインストールリンク貼ってますんで、ぜひこれを機に D 払い参加してみようかなという方がいらっしゃいましたら、こちらもぜひチェックしておいてください。ということで、本日の動画は